死んじゃうのかもしれない。バキ君はそう言って抱きしめた。ああいう特殊な状況で起きたことってどうしてあんなことになったんだろう。状況が特別だったから起きたことじゃねえよ。君は俺が母親以外で気を許した初めての異性だ。静かね。ああ。